ベルベジンの藤原です。11月の20日ですね、入荷日です。新商品の紹介なんですけど、今回はジージャンがやばいですね。はい、まあもうね、ジージャンの大ブーム、巻き起こってますが、まあ、これからの時期ね、一番着やすいと思いますし、今回の中のね、まずジージャンから紹介していこうかなと思います。それでは、はい、こちらね、 559WX、 ちょっとパッチが、ね、割れてしまってるんですけど、ここに WX と、はい、44という表記ありますね。はい、まあ44なのでね、でかいサイズです。はい、まあブランケット付きもね、今の時期、これからの時期でも使えると思います。はい、そして557です。はい、このね、裏がね、同音数のタイプで大ボタンです。なので、まあフラップの裏はね、薄い素材は使ってません。そしてこの色もね、非常にいいかなと。袖口の蜂の巣バッチリです。そして襟元だけね、少しダメージはあるんですけども、こちらもね、44縮みぐらいです。42ぐらいありますね。はい、サードもね、お探しの方多いと思うので。はい、そして今回セカンドがね、いっぱいあります。こちらね、パッチは欠損しております。下がね、チェーンステッチ、チェーンステッチなので、紙パッチの、サイズがね、40縮みだと思います。40表記ですね。はい、サイドはね、ハギじゃないので、はい、程度いいですね。はい、そしてこちらが、ちょっと色はね、全体的に薄いんですけれども、こちら片面です。片面はね、数少ないですね。ただね、サイズがね、36ぐらいです。ちょっとね、小さめですけれども、その分ね、お手頃です。そして紙パッチの、はい、表記40ですね。はい、これもね、全体的に落ちてますが、まあ、40だとね、着れる方もいるんじゃないでしょうか。今実数がね、まあ、若干38ぐらいになってますけど、はい、これも状態です。はい、続いてこちらもね、36ぐらいなんですけど、色濃いですね。濃いめの、はい、そしてこれはね、シングルなので、こちらはレザーパッチ表記ですね。まあ、ちょっとサイズは若干小さめです。まあ、女性なんかもね、いいんじゃないでしょうか。程度はいいです。はい、そして1枚、こちらは素晴らしいですね。はい、片面です。片面、そしてサイドが剥ぎ付き。はい、測ったところ実数が42あります。なので、こちら44縮みだと思いますね。大きいですね。なかなか大きいセカンドも出てこなくなりましたし、まだまだこれ色がね、濃いです。はい、片面の大きいの本当出ないですね。はい、はい、ちょっとね、簡単になんですけど、リーバイスの、ね、7050、まあ、いわゆる G ジャンです。7050のビッグイです、これ全部。はい、そして、まあ、端の方にね、リーもあるんですが、これ44のサイズとか、久しぶりにこの程度のいいウエスターナーとか、はい、あと、7050のビッグに関しては、38ぐらいから、こちらなんかね、ちょっと落ちてますけど、サイズ50です。50、なかなかないですね。はい、もう濃いのから、このすごい色落ちいいのから、はい、今回もね、バイヤーチーム頑張ってくれたので、はい、ジージャンもご期待ください。はい、続いて冬物パタゴニアですね。はい、こちら、オールドのね、白タグから、まあ変わってすぐのこの大きいタグです。はい、こちらベージュ、こちらサイズが、ね、M サイズです。そしてこのネイビー、はい、どちらもハブチップなんですが、こちらが XL になります。どちらもね、状態はいいと思います。はい、続いては、レトロカーディガンですね。はい、こちらが、あ、レトロ X だ、レトロ X の黒、そしてサイズが XL になります。はい、状態もね、まあまあいいと思います。はい、そしてこちらがレトロカーディガンですね。はい、あ、サイズ表記はね、ちょっとカットされてしまってますが、これフリースのね、状態非常にいいと思いますし、サイズ的にはね、 XL あると思います。はい、どちらも大きめです。はい、続いてグリセードですね。はい、こちらが、クローバータイプのグリセード。サイズが L になります。まあ、プルオーバーの、ね、L は僕一番サイズ的にいいんじゃないかなと思います。はい、
あとグリセードもね、やっぱり最近また人気、パタゴニアもね出てきてますし、この色目、90年代の前半の色、はい、この雪なしもねいいですね、はい。続いてはナチュラル、こちらも90年代の、はい、こちらもラージです。このねナチュラルもフリースこれ程度いいと思います。ラージサイズ僕がちょうどよく着れるサイズ感です。はい、程度いいですね。プルオーバーのグリセード、はい。そしてこちらが柄物です。柄物のグリセード、はい。しかもねこれも程度いいですね。フリースの程度がねこうまだキュッキュッキュッキュしてます。そしてこちらプルオーバーも L サイズ、はい、これ状態いいですね。もうなかなかねフリースがちょうど潰れてしまってたりが多いんですけど、パタゴニアもこれだけ状態いいとねまだまだ着れます。そしてこれが渦巻きですね。渦巻きのこれもねすごい程度いいんですね。まだこうキュッキュッとなります。こちらはね、ミディアムサイズですかね、はい、ミディアムサイズ、はい、結構ねジャスト目で着たい方はいいんじゃないでしょうか。渦巻きもね最近久しぶりに浅く見かけなくなりましたね、はい。そして、レトロカーディガンのクラシック、クラシックレトロですね。サイズが M サイズ、はい、まあ、綺麗なね黄緑です。 M サイズは僕がねちょうどよく着れるサイズ感です。これもまあ状態的にもいいかなと思います。はい、そして久しぶりのお出ましです、はい。まあ、シェルのね中では一番やっぱ人気もあるんじゃないでしょうか。こちらねサイズ表記がちょっと消えちゃってるんですけどね、 L ですかね、はい、うん。スーパーアルパインの黒です、はい。もう言うことないですね。見た目もかっこいいですし、はい、何年か前にねあのシュプリームがこのね形で作りましたね。このやっぱ格子のチェックバランスいいですね、はい、はい。そして、こちらもねグリセードとあとシンチラのグリセードとかあるんですけど、まあちょっと S サイズなんでねちょっとこんな簡単に紹介させてもらいますが、あとこの芋のベストです、はい、白タグこれとかね見えますかね。これもうほぼデッドストックです。素晴らしいですね、はい、S サイズも揃ってます。続いてね G ジャンの流れで、こちらね久しぶりに見ましたマーベリック、まあ、いわゆるねあのラングラーとね、同じ形なんですけれども、はい、これはねサイズがね、42です。マニアックですけど珍しいですね逆に。そして僕が大好きなブランドで GWG です、はい。こちらカナダのブランドなんですけど、このね下にポケットがついてる、こちら年代的にもね、60年代とかでしょうか、はい。色落ちもね、かなり綺麗に落ちてます GWG、はい。そして今回ねこのボアジャケの中でもこのインディゴ、そしてこのね色落ちやばいです。サイズもねおそらくねあの表記がちょっとないんですけど、これ70年代のねリーバイス、まあ、44ぐらいあると思います。僕ね消えるサイズ感なのでこれは売れなかったら僕が行きたいぐらいです。これめちゃめちゃいいですね、はい。そして久しぶりですこちらリーのね70年代のカバーオールです。このねあのブルーのタイプ、はい、ブルーでこのパープルなんですけど、こちらサイズがね38ぐらいです。この形のカバールはね、小さいのが多いんですね。女性が着れるぐらいのサイズが多いんですけど、これね、なかなかメンズで着れるこの大きいサイズはなかなかないです、はい。久しぶりにいいですね。はい、こちらが、ダックのねカバーオール、はい。ブランケット付きなんですけども、はい、こちらサンフレゾットねタグもあって、サイズがいいです。38ぐらいですね。カバーオール。はい、オルテガのベストがサイズが46です、はい。この程度がね非常にいいですね、はい。これもね大きめでもありじゃないでしょうか、はい。続いてこちらがサーティーズのベストですかね。サイズが XL と表記があります。デッドストックの状態ですね、はい。かなり大きめです、うん。この辺好きな人もねいるんじゃないでしょうか。
そして60年代の LL ビン筆記体のベストになります。 L サイズ、はい、後ろがねこう長いタイプですね。ハンティングのベスト、これもねかっこいいですね、はい、お好きな方多いんじゃないでしょうか。続いてまたジャケットなんですけども、はい、70505ですかね、はい、のホワイトです。ホワイトの赤タブビッグイのタイプですね、はい、サイズがね36ぐらいじゃないでしょうか。このスーパーホワイトのね、はい、この、まあ、デニムもねなかなか出ないですね、ビッグイは、はい、そしてリーバスのねコーディロイジャケットのブラックです。そしてサイズが42、はい、こちらねスナップタイプです。ちょっとね白タブこちら欠損しちゃってるんですけど、おそらくねスモールEだと思います、はい、42で、自分もねこのコーディロイのブラック持ってるんですけど、あのステッチがねオレンジのステッチのタイプです。これはねステッチも全部黒のタイプですね、はい、一番見ないんじゃないですかね。はい、続いて、はい、うちのスタッフが絶賛しておりました、あのホワイトの、デニムのボアジャケです。結構ねステッチがね違う、色を使ってるのが多いんですけど、これもスーパーホワイト、はい、ステッチ全部白ですね、サイズも L サイズ、ゆったり着れるねサイズが、これホワイトいいんじゃないでしょうか。はい、続いてマイティーマックです。久しぶりですねこの古いタイプ、はい、サイズ表記もねこちらちょっと、ないんですけど、だいたいね40ぐらいのサイズ感、そしてこの、オールドの方ですね、こちらのジッパー使ってます。これ結構いいんじゃないですかね、はい、僕もねこれよりちょっと新しいタイプの、形のやつを持ってます、マイティーマック。さあ T シャツです。久しぶりですねこちらオールドのパタゴニアです、はい、サイズ表記はちょっと見えないんですけど、まあラージぐらいありますね、はい、そしてこのシンプルに胸にちっちゃくパタゴニア、可愛いですね。80年代のボディです。はい、続いてチャンピオン、はい、こちらがもうプロダクスタグですね。あ、ランタグだ、ランタグのラージ、はい、そして染み込みの77、はい、僕の生まれが77年です。こちらがマイアミ、はい、こちらタグがね、あ、いいですね、ベルバシーンか、サイズこちらもね44というサイズです。まあ大きめですね、リバーシブリティですけど、はい、このインディアンヘッドいいと思います、はい、ちょっと年代新しいんですけど、はい、XL ボディの黒の無地です、はい、一番使えるやつですね、はい、自分もちょうどいいサイズ感です、黒無地、うん、はい、続いてがランタグ、これ古いですね、サイズラージ、そしてちょっとねあのラバーがちょっと剥げてしまってる感じですかね、少し下の方も汚れが飛んでますけど、このねラウンド4段いいですね、まあ、ラージですが少しね縮みは出てます。この辺同じね水色の88ボディ、はい、バータグのラージ USNA いいですね、そしてプロダクスタグの M サイズ、どちらも染み込みのプリントです、はい、状態いいですね。そして、ナンバーのシリーズですけど、こちらはね、リンガータイプのバータグエクストララージ、こちらも染み込みのプリント69、いいですね、バックも69、はい、そしてこちらはあこっちですね、はい、この単色タグのタイプですね、42というサイズ、こちらねパッと見ナイロンかと思ったんですけど、これもコットンです、はい、ちょっと色配色がね面白いですね、ブルーに黄色赤、はい、42なのでちょっとねゆったりめです。後ろも50番、はい、続いてフットボールですね、はい、これいいですね、ハーバード、はい、ラージのタグで黒の染み込みの77、この77多いですね、僕の生まれ年ですけど、はい、ラージ
バキバキの赤ですね。後ろは無地です、はい、こちらがよいしょ、襟タグなくて下のタグがラージ、そしてプードゥのパードゥーか黒の76、こちらも後ろも染み込みです。これいいですね。続いてはバータグ、トリコンタグラージハーバードの染み込みです。そしてこちらがプロダクツタグのラージ、ちょっとねダメージありますけど、この染み込みのバランスですね、黒の染み込み。これも久しぶりです、 T シャツですが、風車の表記はちょっと見えないんですけども、はい、70年代のナイキですね。ちょっとこう水色でも染み込みっぽくなってます、白の染み込みっぽく、まあ、ボディ XL じゃないでしょうかね、僕でも着れるサイズ感です。はい、いいですね。はい、続いてシャツですけれども、はい、ラルフの、ボックスのタイプのシャツです。はい、綺麗なチェックですね。はい、そしてこちらが白です。はい、まあ、半袖はね本当ねすごい人気が夏出ましたし、はい、逆にねこの長袖もね少ないですね。この、ポニーワーク入ってません、 M サイズです、 100% コットン。そしてこのチェックが L サイズ、こちらもポニーマークどっちも入ってないタイプですね。はい、そしてこちらが素材がね違うんですけれども、はい、こちら下に黒の、はい、ポニーマーク入ってます。ボタンでねこう止めるタイプですけれども、はい、どちらもこちらも一緒です。はい、こちらがね WXL、はい、こちらが L サイズですね。ちょっと欲しかったんですけどね、あの入荷日に出します。続いてもちょっと綺麗なねブルーです。はい、こちらラージサイズで下にピンクのポニー、はい、そしてこちらもラージ、同じくですね、はい、下にポニー、長袖のねこれも可愛いですね。はい、続いて US、ネイビー40年代のねポップリンシャツです。こちらサイズ表記が15ですね。はい、こちらが14ハーフ、はい、どちらもね程度は同じくらいだと思うんですが、最近ねこの状態がいいこのポップリンシャツがね少なくなりましたね。はい、ちなみにこちらはポケットがツートンになってますね。これは珍しいですね。はい、はい、続いてウエスタンシャツですけども、こちらね何気にリーバイスのデラックスというタグです。これ古いですね、年代的には、はい、40とかですかね、エンジの、04シャツです。そしてこちらは、はい、ショートホーンですね、ショートホーンの、はい、まあ、綺麗なチェックです。こちらも黄色に黒、はい、そしてノコギリの、はい、ひし形のスナップ、この状態いいですね、コットンで。これ今回ちょっと僕おすすめです。はい、 JC ペリーズのシャンブレなんですけども、サイズがですね14ハーフぐらいですかね、ちょっと自分はちっちゃいなと思ったんですけど、シャンブレの中でも程度がねワンオシぐらいです。はい、そしてボタンもねこのネイビーのボタン、はい、ネイビーの猫目ボタンです。パッと見ね見た目もいいですよね、シャンブレの水色もまだまだ残ってますし、このだいたい白いボタンが多いと思うんですけど、このネイビーのボタンがつくとね雰囲気変わります。そしてマチがついてないので着丈もいいです。はい、続いてこのチェックシャツですけど、アローとレヨンのシャツです。ちょっとね今回暗めの色が2着、はい、こちらはねタグがちょっと欠損しております。サイズはねミディアムサイズぐらいです。そしてこちらもアローのミディアムサイズ、まあ地味な色ですけど綺麗ですね。そして今回のナンバーワンかな、このネルは。ちょっと前に自分もあの GQ のね、連載のページの方でネルシャツ紹介させてもらったんですけど、これはいいですね、オールドケンタッキー。しかもこの色合い見てください。ちょっとね表はね緑ベース赤とかのチェックに見えるんですけど、後ろこれ
青ベースが入るんですね。青のもうこの表と裏のね、裏地が違うようなこの色合い、これは素晴らしいと思います。はい、40s のね、ちょっとね雰囲気もいいですね。続いてヴィンテージスウェットです。はい、今回そんなねすごい量はあれだったんですけど、状態のいいの入ってます。はい、白ボディのこちらがね、染み込みですね、染み込みのプリント、そしてチャンピオンの、はい、プロダクツの XL になります。はい、こちらねタグがランタグです。はい、これはミディアムサイズで、このねフロントのラウンドと下はねちょっとこういったちょっと落書きっぽくなってますけど、まあ、ステンシルですかね。はい、状態いいですね。はい、続いてがサイズ、ミディアムサイズの前部位です。そして染み込み2段、ちょっとねミディアム若干小さいですけどね、雰囲気はいいと思います。そしてもう2着いっちゃいましょう。はい、こちらもバランスはいいプリントですね。はい、タグがちょっと見えなくなってます。サイズがおそらくラージぐらい、そしてフロッキーのねこのブルーのフロッキーだと思いますが、ちょっとフロッキーが剥げてます。そしてこちらはサイズ表記だけの多分40ですかね、40、あもっとあるな、46ぐらいあるかもしれません。はい、そして黒のステンシルで、はい、プリントされてます。これ結構幅がねでかいです。1枚ナイキオレンジタグです。そしてこちらラージ、フルジップのタイプのフルジップパーカーですね。はい、これツートンのパーカー、はい、これも状態いいですね。はい、これはねおすすめです。ラッセル、はい、XL ボディで、はい、ラッセルのねボディたまにあります。この中がグレー、ちょっとこう裏地のツートンになってます。そしてダートマス、この XL いいですね。はい、このでかいサイズ感、これかっこいいですね。はい、そしてセーターで、はい、ピーターストーン、はい、これがサイズもね、結構大きめです。まあ XL ぐらいありますかね、自分がちょうどよく着れるサイズ感という状態ですね。はい、そしてラルフのガウンです。サイズがミディアムサイズ、はい、ネイティブガウンで、このミディアムで僕はちょっとねゆったりします。ベルトもついてますね。はい、これからの時期にいいんじゃないでしょうか。はい、続いてミリタリーです。はい、A2 デッキ、こちらが、サイズミディアムサイズですね。はい、少しねシミがちょこっとあったりは焼けがあったりするんですけれども、はい、そして後ろがですねちょっとこう、はい、こうステンシルでさらにこうなんか O みたいなね、あと番号もあったんですけど、ちょっとこう消されてるみたいな、はい、ちょっとこう変わったプリントです。こちらが M65 のファースト、はい、エポレットなしですね。そして、中裏地もついております。ほぼねほぼデッドの状態だと思うんですけれども、はい、スモールショートいいですね。はい、なかなか出ないと思います。はい、6号のコットンですね、こちらが、はい、これもね相当珍しいですよね。サイズ表記はちょっと取れてしまってるんですけれども、自分が合わせて、よいしょ、はい、スモールレギュラーとかですかね、僕は多分ちょっとジャストサイズになると思います。もうコットンだと雰囲気がねまた違います。はい、続いて51のデッド、はい、ミディアムレギュラーですね。これももうデッドですね。はい、51もねこうやって見るとかっこいいですね。まあ、やっぱこうデッドの質感といいますかね、このツヤ、はい、素晴らしいですね。6号です。はい、まあ、大人気ファティーグのスモールレギュラーですけれども、ちょっとね汚れだったりリペアがあったりはするんですけど、やっぱりね違いますね。はい、まあ、スモール僕はねちょっと小さいんですけれども、後ろもちょっと汚れが、ただ逆にね雰囲気としてはかっこいいんじゃないでしょうか。はい、続いてファーティーグノンリップのミディアムレギュラー、そしてこれがセカンドタイプとサードのちょうど間でしょう、この後ろアジャスターもついております。もうパキパキのデッド、
はい、ミディアムレギュラー、そうですね、いいサイズですね。はい、はい、続いてファイヤーマンジャケット、こっち結構ね味が出てるんですけど、よく見てるタグがねラッセルです。はい、よいしょ、後ろもねこういったステンシルと入ってて、もうめちゃめちゃかっこいいです。まあちょっと重たいんですけどね、もう雰囲気抜群にかっこいいと思います。はい、ちょっとミリタリーコートを2つ、こちらがですね、もうほぼデッドの状態、はい、36です。多分自分が着たらね、ほんとちょうどジャストサイズですね。 T シャツ、まあ、シャツとか1枚で着ると、はい、フォーティーズのミリタリーコートですね、黒。はい、はい、続いて、コーストガードですね、コーストガードのコート、ちょっとこのねパリッとした素材ですけれども、サイズがね36です。この辺のコート36、僕がねピタッとジャストで着れるサイズがあるんですね。これね、シルエットも形もすごくいいですね。あとこの黒の風合いがね抜群にかっこいいですね。リバースリーブです。今回もね結構いいの入ってます。まあ、トリコのねラージなんですけど、はい、ネイビーのパーカーです。はい、ちょっとこっちはね少し、程度というか言いますかね、少し色が薄くなったり、ちょっと胸元にダメージがあったりして、こちらはダブル XL です。でかいですね。はい、これね程度いいですね。僕もねもう買い昔買い逃してしまったんですけどね。はい、次もミリタリープリントです。こちらねタグは欠損してしまってますが、黄色、そして US マリンコープ、このプリントはね珍しいと思います。そしてバックプリントも入ってる。タグが欠損ですけれども、 M サイズぐらいだと思いますね、サイズ。はい、はい、続いてネイビーが2つです。はい、こちらが刺繍のエクストララージ、もうねネイビーのねこのラバープリントもちょっとね、小さめで可愛いと思います。そしてこちらは、いやいいですね、トリコのラージ、はい、そして2段のボディもいいですね、ネイビー色、状態もいいです。でこちらもネイビーと、はい、こちらが USMC ですね、はい、刺繍のミディアムサイズ、そしてあいいですね、トリコのミディアムサイズ、どちらも程度いいです。はい、これはね多分うちの社長が大好きだと思います。ミディアムサイズのネイビーボディ、そしてキングスポイントというねこのラバーもうね、しかもねボディの状態がねこれかなり綺麗です。 M サイズ僕はね小さいですけれども、わ状態いいですねこれ。はい、このプリントなかなか見ないと思います。はい、そして今月もう1枚、はい、刺繍のエクストララージの USAFA ですね。しかもまた程度がいいんですねこれ。はい、後ろの V もバキバキです。はい、まあねもう本当にこれも大人気になっちゃいましたね、 USAFA。 続いて単色です。 M サイズの赤単色、そしてネイビーのね一応ラバーなんですけどね、まあバランスめちゃめちゃいいですね。ウィングフットと、はい、グレーにネイビー、これも状態非常にいいです。逆にちょっとね汚れがあるんですけど、エンジ単色ちょっとダメージ系です。そしてひび割れラバーの3段にちょっとねシミがあったりするんですけど、まあ雰囲気系リバース単色です。はい、これもいいですね、赤のミディアムの単色で、はい、ちょっと襟元ねダメージあるんですけど、こちらウィスコンシンのステンシルです。そして M サイズとあります。これかっこいいんじゃないですかね、好きなこと人多そうですね。はい、続いてパーカーです。赤のミディアムサイズ、赤単色、そしてグリーン、はい、もう緑のねこれ雰囲気がいいですね。そしてラバーのひび割れ3段、はい、このもう色の風合いです。そしてこのね赤単色のねシルエットがまた細くてね非常にいいと思います。はい、こちらもよいしょ、青単色の M、今回 M サイズが多いですね。はい、これもね全体的にフェードしているのと、このラバーの、はい、
プリントいいと思います。このぐらい色褪せてるとねかっこいいですね。はい、続いて赤た青単色の XL です。こちらは赤無地です。はい、ちょっとね丈もね長めで赤、今日僕もね赤着てますけれども雰囲気いいと思います。赤無地パーカー、はい、これは僕ね今回は結構ねスウェットの中でも結構一押しのレベルですね。こちらトリコの M サイズです。はい、この2フェイスですね、いわゆる、はい、リバースのねこのサイズのあれはないんですけど、いわゆる生地が2枚、はい、2フェイスのパーカーなんですけど、通常 M サイズですけれども、大体ちょっと L ぐらいのサイズ感あります。ちょっとね大きめな M と思っていただければ、はい、最近ね全く見なくなりましたね、このグリーンの無地っていうのが最高です。はい、そしてこちらがねスペシャルです。単色、エンジェルの単色です。さあ、そしてグレーのここにステンシルで U of P ですね。ちょっと薄くなってますけれども、このシンプルさがねまたいいです。そして形がむちゃくちゃいいんですね、これ、はい、程度もいいですね。なかなかこのステンシル系もね出なくなりました。そして今回たたきタグのラージ、はい、そしてこちらもステンシル RPI と入ってるんですかね、はい、このね色の感じといい、よいしょ、こちらお雰囲気も抜群にいいんじゃないでしょうかね、はい、ちょっとねもうリバースイブのこのグレーとね違いますよね、こっちのグレーと、うん、たたきタグでラージサイズです。はい、そしてもうねまだまだリバースあるんですけど、こういったね珍しいグレーのパーカーとか、はい、フルジップ系もあります。鉄ジップですね。こちらパーカー、あ、いいプリントありますね、プリンストン。そしてネイビーのトリコの、これ欲しいんですね僕、これちょっとね打ち縫いになってます、珍しい、これ無地です。そしてまあエンジのプリントで後ろバックプリント、あとプリンストン、あとねまたね今月もリバース、何百枚か入ってきております。続いて、スニーカーなんですけれども、こちらまあこの金のねキラキラのオールスター、はい、ラメですね。サイズがね8になります。8でも状態もねいいですね。そしてチャックテーラーが、ね、2足、はい、こちら3つ星です。ちょっとね端の部分とこういうちょっとひび割れが起きてるんですけど、サイズがねいいですね、10ハーフです。そしてもう1足、ちょっとやっぱここがね少しダメージきてますが、こちらが同じく10ハーフ、それはね綺麗ですね。そして赤箱のデッドストックなんですけども、はい、こちらヒールパッチオールスターになっております。そして内側がもう、囲みで青の一緒の同系色なので、ちょうどね赤箱なんでね70年代本当終わり頃、まあ、ちょうど 80s 入る手前ぐらいだと思います。サイズが9ハーフゴールデンサイズですのデッドストックになります。はい、そしてはいジーンズいきましょう。こちらね今回501のビッグイです。素晴らしいですねこの色、アーケード見てください、イエローステッチなので初期です。はい、322パチが実数です。はい、続いても素晴らしいですね、501の A タイプ、色抜群です。そしてパッチ表記がいきますかね、3432、あーもうマイサイズなんですね、これ僕のサイズですけど、はい、こちらもアーケードがイエローステッチで初期になります。はい、そして501WX、 こちらギャラーイの年代です。はい、実寸はねこちら3528、ちょっとこうね短めで雰囲気もいいですね、 WX。こちらも 501WX で3233表記、あ、実寸です。ちょっとねお尻の部分少しね雰囲気出ちゃってるんですけれども、はい、お値段的には、ね、お手頃かと思います、12万8000。はい、そしてこちら、はい、503B です。一応ねボタンこの下が3つなので、
501かなと思ったんですけど、ちょっとね引っ張っても実寸は2パチです。これは、レザーパッチの年代なんですけど、29インチの、ね、ウエスト表記はたまにこの3つではあります、はい、ただ両面のレザーパッチで色がね真っ紺です。これメンズサイズだったらね、めちゃ高そうですけど、こちらが2パチ日給の実寸です。はい、そしてこちらが501の片面ですね。はい、実寸はね一応ね3033、パッチ表記はね多分3136ですかね。はい、そして片面タブです。はい、ここのねステッチだけはねなぜか抜けてしまってるんですけど、オールイエローのいわゆる47年ですね。はい、これいきましょう。オーバーオール久々に見ましたね。はい、ヘッドライトです。ヘッドライトの、裾だけねちょっとこうロールアップをしていた跡がうっすらあるんですけど、デッドストック水が通ってない状態です本当に。はい、これね実寸はね、40のレングスが29、もう一番いいサイズじゃないですかね。自分なんかも着れるサイズかなと思います。デッドストックのオーバーオールヘッドライトです。フリスコジーンズですね。こちらキャントバステム、はい、グリーンなんですけど状態がねめちゃめちゃいいです。ミリタリーパンツですね、はい、こちらヘリンボーンです。こちらね月桂樹のタイプ黒のこれいいですね、はい、3428、ちょっとね下の方ダメちゃって雰囲気系ですけど最近見なくなりましたね。この後ろ丸ポケのタイプ、もう一本 US マリンコです。はい、状態これもいいですね。弁当箱です。はい、実寸が、こちらが、すみません、3430、状態いいですね。はい、そして、ちょっとね、サイズがあれされてるんですけど、珍しいですね。ウエスターナーの初期、黒タグ、これは珍しいですね。はい、こちらで3527。はい、このウエスト部分もねちょっとこうサイズを変えようとしたんですかね切れちゃってるんですけど、後の状態はまあいいと思います。はい、黒タグ珍しいですね。続いてはリーバイスバックです。こちらが501、そしてビッグEなんですけれども、はい、これねここのポケットのアーケード何気にねこの黄色の初期のステッチ使ってるのって少ないんです。僕も、ね、結構探して やっと自分も、ね、手に入れたんですけど、これもイエローステッチ、見た目が、ね、全然違いますね、はいはい、そしてエプロンをお探しの方、はい、ワークブランドのヘラクレスです。こちら 青の、ね、あのタグですけども、ヒッコリのエプロンも、ね、可愛いですね、うん、実用的にも使えると思いますし、またヘラクレスというところが、ね、いいです。さあ、スペシャルジャケットですね。こちら今回一応ね、ボーイズの、16というサイズのカバーオールだと思います、はい、キング B16 というサイズで呼べるので、ボーイズの16いわゆる、メンズで30とかっていうサイズですかね。あの女性結構着れる人もいるかもしれません。カバーオール好きの方なかなかね女性が着れるカバーオールって見つからないですし、もちろんボーイズの16なんでお子さんに着させてもいいと思います。デッドストック状態、そしてちょっとこういったちょっとデッドですけどダメージ箇所はあります。でもここはうまくねリペアしていただければ、キング B というねこのデッドストックです。もうただインディコの色がねめちゃめちゃいいです。真っ赤コンですね。はい、続いて、はい、506WX いわゆるファーストです。こちらねボタンからそのステッチがね平行線なので後ろはスライドバックですですけれども、こちらね先ほど僕試着したんですけれども、自分が持ってるティーバッグとサイズ感ほとんど一緒です。むしろこちらがでかいぐらいですね。おそらくねこのスライドバックル46表記は後ろがティーバッグじゃありません。はい、こちら多分表記が46の、ファーストです。まあいわゆるでかいファースト、みんな探してますね。ほんとこのサイズ出ないんですね。はい、
実寸でだから44ぐらいあります。はい、そして、こちら状態がこれまたいいんですけど、これもねサイズ大きめなんです。はい、これも40、そうですね、4縮みぐらいあるんじゃないでしょうか。そしてボタンからずれてるので針かと思いきやスライドバックなので、これはもうほんと過渡期ですね。針からスライドに変わったほんとすぐの年代。はい、しかもダメージはねほとんどなく、はい、これも大きいサイズです。はい、実寸で42ぐらいあるので余裕で切れますね。はい、状態もいいです。はい、そしてこちらはマッコンです。はい、もうねパッと見てわかるのがオールイエローステッチ。はい、そしてこのサイズ感も42の縮みだと思います。はい、もちろんですけど後ろは針ですね。はい、まあ、いわゆる47モデル。はい、もうちょっと色のね深みがかなりちゃんと残ってますし、もうファーストね探してる方多いですけど、まあ、ちょっとねパッチもねレザーパッチもね取れてしまってます。逆に着やすいと思いますね。しかもここから育てていくと本当にいい色に育つと思いますね。はい、オールイエローの47です。はい、さあそして、ちょっと前に YouTube でもねやったんですけど対戦モデル、はい、リーバイスボタンの方ですね。はい、まあ、これもね状態良くて、ちょっとね袖口にポツポツダメージはあってるんですけど、ちょっと一つ残念なんですけど、後ろのねこのバックルの部分、このここの部分をね多分当時ダメージが出てたのか、ちょっと取り替えてます。というのも多分うまくリペアされてるんだと思うんですけど、ちょっと生地感がね少し変わってしまってるのと、バックル、このユリバックルはねオリジナルなんですね。これめったにこれ探すのと難しいんですけど、だからちょっとここのバックル部分だけ少し、リペアされております。はい、サイズはね40縮みぐらいなので、サイズ感的にもあと程度的にはねいいと思います。はい、そして今回のスペシャルなんですけど MA1 です。 MA1 なんですけれども、こちらのブランド、はい、サイズラージなんですけど、こちらミルスペックが 8279B の頃はここのボンベのこのタグがほぼもう取れないんですが、このブランドだけついてるそうです。そしてよく見ていただくと、もう色味がね普通の MA1 と違います。これ焼けではなくてですね、裏見ていただくと、はい、これもともとこのツートンなんです。はい、オリジナルのツートンで、はい、このなのでこっち側とこの裏地が違うというのはこれもともとなんですね。この下の部分はねちょっとだけこの、まあ、焼けと言いますかね、シミになってしまってるんですが、なのでこの MA1普通の色と、ね、違います。自分もねあのテストサンプルの茶色というのを持ってるんですけど、なんかそのぐらいの風合いが、はい、あって、しかもサイズラージサイズいいと思います。はい、そしてもう冬のね、お探しの方も多いと思います。あの自分も、冬になると着てるんですけど、リーバイスの、オリンピックのムートンです。はい、こちら1980、そしてこちらに書いてますサイズがミディアムサイズ、このムートンに関してはですね、あの結構サイズ、あのサイズ感がですね、僕も実はミディアム持ってるんですけど、僕自分のミディアムは結構ゆったりします。これは希釈するとですね、結構僕ぴったりになるんですね。自分で本当ジャストサイズ、僕よりね細い方でしたら全然着れると思います。はい、ミディアムでもこれ少し小さめです。ただこの見ていただくと程度ふっかふかです。はい、はい、リーバイスのムートンジャケット、まだまだねあの他にもいっぱい入荷しております。明日のね入荷日、13時オープンになります。あとですね土曜日入荷日の当日はちょっと通販等は、お断りしております。たくさんのご来店お待ちしております。よろしくお願いします。